うるさい。はい、ええ、本当に間違いないんですね。わかりました、伝えます。どうした？矢上先生に弁護の依頼です。だろうよ。依頼人は大久保新平。ふーん、は？大久保新平って矢上が無罪にしたあの？殺人で逮捕されたそうです。いや、だからその事件は俺が。前のとは別なんです。ついさっき大久保が包丁で恋人を刺した後、ガソリンで火を。なわけねえだろ。恋人を刺したって、大久保君が恵美ちゃん、そんな、なんでだよ。弁護士としての俺は恵美ちゃんと共に殺された。連続殺人鬼大久保新平の手によって。こちら矢上。海藤さん、そっちはどう？もうすぐだよ。今ドンキの近くだ。そっちに向かってる。野郎は見えてるか？あー、見えた。全然気づかれてないな。尾行の腕上げたね。おうよ、我ながら自分の才能が怖え。それは言い過ぎ。しかし面白いもんだよな、探偵が探偵を追ってるなんてよ。ドラマでもなかなか見ねえよな。そんなのいいから、慎重に。こっから俺も後ろにつく。おっ、ウェイ、おっさん、邪魔邪魔。うっせえな、おい。邪魔すんだよ。おい、あ、なんだてめえこれ。え、なになに、死にたいの？バカかこいつ。おい、何やってんだタボ。いや、チンピラに因縁つけられて、つい。ついって、お前が慎重にって言ってたくせに。チンピラって誰のことだ？ああ、海藤さん悪い、後ですぐ追いつく。適当すぎんだろ。なんだそれ、マジなのこいつ。へえ、オッケー、やる気満々じゃ。あっちを、あっちをってか。
この野郎、上等じゃねえか。あったよ、カイトさん。そっちは今どの辺？ビンク通りに向かう裏道だ。人気が減ってきてる。分かった。早く来てくれ。俺の尾行じゃそろそろ気づかれちまう。いや、まだ追いついてないって。しょうがねえだろ。とにかく急げ。見失ったらお前のせいだからな。うわ、そういうこと言う。
怪しいな。これは追いついた。例の探偵だ。たくヒヤヒヤさせなって。悪かったよ。そろそろ溜まった家賃払ってもらうわよ。もうちょっと待ってくださいよ。あと1週間だけ。本当ね。次はもうないわよ。はい、必ず。よろしく頼むわね。それじゃ。やべえやべえ。
ドル。カイトさん、探偵はチャンピオン街の方に向かってる。チャンピオン街か。あそこは入り組んでるぞ。そろそろ目的地ってことかもな。よし、ハト飛ばそっか。空からも追っかけよう。お、ドローン使うってか。カイトさん、先回りしてスタンバっといて。わかった、任せとけ。張り切りすぎてまた壊さねえ。あれ結構済んだからさ。お前は探偵見失うなよ。カイドウさん、探偵はチャンピオン街の空き地に入ってた。あの先は行き止まりだ。今追ってったらバレるね。やろう。そんなとこに何の用だ。多分誰かと会う。人に見られたくない待ち合わせってとこか。なるほど。こっちは今ハトを飛ばした。見えるか、上だ。ちょっと待ってもらっていい。いいなあ、カイトさん。操縦も安定してる。だいぶ練習した？今話しかけんな。あんま余裕がねえ。あ？誰かいるぞ。探偵の他にもう一人。やっぱ待ち合わせだったな。見た顔だ。確かカムロ町で競馬の飲みやってる。飲みが？ってことはあの探偵、借金も返さねえで博打か？世の中舐めてんな。それより